ルナです。ルナです。ルナです。キラキラ。萌えです。今回は何をするの？まあ、リクエストのやつやろう。イエーイ。くしゃみをするときに鼻をつまんでくしゃみを止めてくださいっていうやつ。お、やります。まあね、ルナ実際これで日常生活で止めてるから。業務用横浜の父ちゃん来るんだよ。ほらー私おる。すごい。で何それ。何それ。いやあお笑わすなよ。いやそれつまめてないよ。これだよピチってやっただけだから。くしゃみするときさ、でなんじゃん、シュンじゃん、そのをさずっとってしたまんまいったらさ、くしゃみ飛ばんじゃね？なんかだけどするといつものくしゃみの音の倍出る。なんかそして喉ワンオクターブ上がる。そう倍出るしワンオクターブ上がるし、ちょっと今喉が痛い。ちょっとやってみてほしい。なんか狭い空間からガスーってくるっていう感じする。止まった嘘だ。止まったって言ったからじゃないの。ね、ちょっと我慢してるね。ちょっとくしゃみ止める方法調べてみよう。メールすんなりしてペッてやるんだって。やった強く押す。斉藤さんだぞ。ルナこんなのね。ペどこ行ったの？ペ忘れてた。そうだルナ、なんでくしゃみしようとしてたの。あ、鼻をつまむんじゃなくて、でも鼻つまんでもできるけど、ここら辺を押すんだって。やば、確かにここで押したらね、違えわこれ。合ってるわ。何？ここね、ここら辺やばい、をね、待って、ギュッて押すのよ。じゃあ止まるよ。検証結果。くしゃみ、まず第一の課題、鼻をつまんでくしゃみを止めるは成功。止められた。あと何やったっけ？息吸っていや、止める。息吸う、息吐く、あとこれペ。止まった。あとここを押すのも止まった。まあ多分同じなんで原理は。近いもんね、こことここ。多分鼻だけつまんでくしゃみ止めようとしたら本当に耳抜けちゃいそう。うちは下手くそだから。自然とさ、このツボ押さえてるのかもね。この鼻つまむので。もうなんかあるんじゃない？こう感覚が。なんかここだと止まるみたいな場所あるもん。鼻つまめって言ったらこっちじゃん。普通下じゃん。上はここなの。このちょっと上。だからだね。そう。じゃーん。じゃーん。じゃーん。ルナが30秒で連続段階できるかやります。無理。うわちょっと見えない。早く早く。急いで。まだ1回だよ。もうあと5、4、3、2回。おかしいな。おかしいな。